さんこんにちは。伝説資材卸の栗田電機です。ショールーム担当の高市です。池田です。今日のテーマは大洲市長浜の名物で今年初めて8点なが観測されました。ではその巨大な霧の川のことを何という？高田さん知ってるこれ？聞いたことはあります。あ、そう。名物けど食べ物じゃないってことよ。食べ物じゃないよ。8そういう現象が起きるんだよ。その気温とその川の温度の多分関係でね。最初川の名前が、大洲のそう。肱川。そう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 。荒れてる感じ。カタカナ的な。ひらがな。ひらがな。肱川大荒れ現象。わかりません。じゃあ答えはここにあります。肱川嵐。すなんかすごいらしいよこれ。一回見てみたいなと思って。でも行けば必ず起きるってわけじゃないからな。寒さがそ気温の差で。う。そうです。冷気と水温の差による霧が水面で発生する現象のことを言うらしい。はい。肱川嵐。はい。じゃあだいぶ寒くなってきたってことですね。そうですね。昼間はまだ暑いけどね。この気温の変化にちょっと風邪を皆さんひかないように気をつけてください。こちらショールーム愛媛県松山市にございます。たくさんの方のご来店お待ちしております。ありがとうございました。